電車の中で目の前にいた小学生くらいの男の子が、いきなり私を指さして、おばさん絶対30歳でしょと大声で笑った。まだ20代なのにと心の中で叫びながらも、周囲の乗客からは、クスクス笑いが聞こえてくる。恥ずかしさと怒りで顔が熱くなり、どう対応すべきか迷っていると、男の子はさらに調子に乗ってつり革にぶら下がったり、そのまま座席に飛び乗ったりし始めた。母親はスマホに夢中で注意もしない。イライラが限界に近づいた時、前に座っていた中年のサラリーマン風の男性が、すっと立ち上がり、男の子に向かって低い声で言った。なあ坊主、人を笑う前に自分はどう見られてるか考えたことあるか。男の子はきょとんとした顔をして黙り込む。周囲の乗客も静かになり、みんなの視線が男性に集まった。男性はさらに続ける。